お客様に整列乗車についてのお願いをいたします。列車をお待ちのお客様は足元の白線に沿って指定の乗車位置で2列になってお並びください。列車到着の際は降りられるお客様から先に通していただき、ご乗車のお客様は前のお客様に続いてゆっくりと車内へお進みください。割り込み乗車は他のお客様のご迷惑になりますのでおやめください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。続いてお客様へエスカレーターご利用の際のお願いです。1番乗り場に停車中の列車は回送列車です。